はい、エルカチャンネルのショーです。キリトです。丸にドッキリを仕掛けようかと思います。前回も熊本城で丸にドッキリ仕掛けようなんて言ったのに、結局キリトがやられたっていう。今回は本当に、本当に丸にドッキリ仕掛けますんで。はい、信じましょう。はい、今回は裏切りません。一番悪いじゃん俺が。ということなんで、ワンピースの銅像。銅像。そうそう、はい、ゾロがですね、大津の公園にできたんですよ。だからそれを今から見に行きます。なんで今回のメンツは俺と丸でゾロを見に行くっていう。なるほど、はい。はい。でキリトは今日は来ないのかいと丸から言われるんで、はい、残念ながら来れなかったという体で始めます。後ろからキリトがやってきてくれたらいいかなと、はい、時間も時間なんで早速ゾロの銅像のとこまでレッツゴー。エルカチャンネル。さあ、集合場所のですね、はい、横にあるコスモスにやってきました。今丸から LINE が来て、集合場所隣のダイソーなんですけど到着したってことなんで、ここでキリトを下ろしまして丸のとこに俺が合流しに行ってきます。まあそこの道路沿いで様子伺っとってください。間違っても不審人物として警察に連行されないように気をつけます。はい、お願いします。エルちゃん、いたいたいたよ。おはようございます。今日は寂しく我ら二人だけということで。キリトはいないのか。残念ながらここから結構見えてたんですけど、ワンピースのゾロを取りに、はい、行きますか。はい、出発しましょう。あとは任せたぞ。まあ平日なんでそんなに人もいなく、雨でも降ってたらどうしようもなかったなって土日はそれなりに人が集まったんじゃないかと、さあということで公園やってきて、もう目の前、はい、ゾロがいます。っていうか入ってすぐにもう見えてたからね。雨近かったですね。めっちゃ隠れてなかった、はい、かっこいいっすね。さすがですね。他のやつもかっこよかったんだけど、やっぱゾロいいな、ねえ、ここまでか。最初ルフィがね、うんうん、一発目に出て、でいろんなメンバーができてる。なんか作り方上手くなってる気が。やはりゾロは映えますな。いや、かっこいい。さあさあ、ちょっとここでストップ。はい、エルちゃん、こんにちは。来ましたね。こんにちは。こんにちはじゃねえよ、お前。いや、もう俺はキリトがね、今日はいないからっていうのでね、残念がってたのに、入り方よ。あそこにいる時だろう、お前が入ってくるのは。いや、ずっとそこでさ、見てたんだけど、来ねえなーって言って。いや、俺 LINE 送ったろ。俺携帯車の中に。何やってる。何のための携帯だ。分かるように俺 あそこでずっとうろちょろしてただろ。そうよ。お客さんが多いからあれかなとか思いつつも。あのこれね、はい、丸にドッキリを仕掛けようって隣のコスモスがあるんだけど、はいはい、待機させてそこ行ってる間に声かけろよっていう話をしたのね。キリトちょっともうやり直せんよ。まあ、ドッキリはね、やり直すことはできないから。できないよ、できない。今一番俺がドッキリされたようなもんだから。ある意味そっちのドッキリは成功したよ。うん、いいでしょ、うん、逆に ね、うん、そういうことだな。そういうことですよ。そうそう。そういうことじゃないよ。もう一回行くぞ。行くぞ、じゃあ。
あのさ、何よ。わかんないでよ。エルちゃん。あのね、ゾウの前らへんでさ、うん、マルと二人で喋ってたの。うん、そう。俺がちょいちょい後ろ向くわけよ。うん、そういうとさ、青い建物的なの。そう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 。はい、あそこらへんでさ、黒いのがなんか立ってんの。うん、そうそうそう。で、明らかにここから丸見えじゃんと思ってんのに。このね、俺全く知らされてなかったからな、あそこで来たらびっくりしたんだろうな、しれっとなんか諦めた感じがしてたの。もう俺後ろ向かなかった。これはなんだ、今日キリトにやられたってことかい。そうだね、逆にね、我々二人は。そうよ、二人してグーになってたからさ。いやいや、違うドッキリ。さすがキリトだな。いや俺も道を通るところを見てから行こうと思ったら、あれ来ねえ。もうその頃ここにいたんだから。そう、人も多かったから様子も伺いながら、結構時間はあったと思うんだ。あのタイミングだな。俺たち座ってないからさ、そうそう、分かるだろうと思っていたんだけど。通るところずっと見よったけど。出発する前にオープニングも撮ってるわけ、はいはいはい、今日はキリトを裏切りませんよ俺はって。逆に裏切られた。驚かそうねって出るのに。コスモスで降ろす時も言ったのよ、はいはい、カメラ持ってから外にいるんだから、はいはい、不審者に思われないようにしないとダメだよって、うん、あ、そうね、めちゃくちゃ不審者だったもん。もう逆になんかスタッフ感が良かったかな、テレビ局です的な。